2021年1月26日火曜日。1時29分ですね。21st January 26th Tuesday。1 o'clock 30 minutes。今日の朝日新聞の国際面ですけども、イスラム教の脅威、IS の脅威が西アフリカを覆っています。ステーザーアップルザー朝日ニュースペーパー、インターナショナル、ザ・フリート、フリート・オフ・イスラミック・ステイト・イズ・ルーミング・ウェスト・アフリカ。ずいぶん長いことこのイスラム国という国の名前をニュースで見ませんでしたね。For a long time, I didn't see the world of IS or Islamic State. で、最近その攻撃の件数が昨年は前年の倍の524件、イスラム国がこの西アフリカのいろんな国で襲撃をやったっていうんだね。Last year, Islamic IS attacked 500-224 cases in West Africa.The country, the border of the country, Niger, Mali, Burkina Faso, Burkina Faso, とのか。ちょっとあまり知らない国の名前だけど、I don't know the name of the country. しかしこういう、この未だにイスラム国が存在して、自爆テロをやって、犠牲者が出てるっていうニュースがないっていうのがおかしいよね。It's very strange. Still now, IS exists and commit attack and a lot of victims and they commit a suicide bomb. まあ、ただコロナのニュースばかりが新聞を覆っていました。Just only the news of the corona covered all over theNewspaper and TV also. After Trump 大統領がもうイスラム国は殲滅させましたって言ってましたよね。I think the Donald Trump, ex-president, said he destroyed IS completely. しかし現実には今でもイスラム国が存在して攻撃をやっている。And actually, still now there is a resistance. IS. しかしね、もう今となっては何を信じていいのか分かんないね。However, now I don't know what we should believe.で、一つ言えるのは、このイスラム国の攻撃方法というのは自爆テロですよね。One matter I can say. The way of the attack of the Islamic State is suicide bombing. なんで自分の命を捨てて大勢の人を殺すのか。Why they kill that many people? Sacrifice their own life. 普通の人はできないよね。Usually, people don't jump.また安倍さんが通報できたかな。早速、困ったもんだね。テストコンで出てきて、演説してるって。演説というかやっぱちょっと音がでかいって。
何本あるか測ってみようか、今あるから。この前ほら、ね、測ったよね、測ったよね、はい、何本あるか測ったよね。この前ほら、なんか剥がれたのあったよね。そうそうそう。で、今、雨とかでなんか剥がれたのか、自分で測ってたの。これはね、昨日までね、テープが残骸で残ってたんだけど、テープ切れやすかった。今日、外しに来たみたいだね。そして、また私の看板外してあった。3枚。外して。うん、3枚置いていったんだよ。今度は器物損壊ですよという看板を付け替えたので、ね、持って外すだけでも器物損壊で、それは犯罪だよという、うん、それが3枚でも外して木のそばに置いてあって、クリップは盗まれてなかったけどね、うん、それで、うん、まあ張り付けたっていう、うん、まあ広告物、屋外広告物に通ってるんで、うんうん、まあ誠に貼った人も本来、まあ、ダメなんですけど、そうだよね。で原稿版じゃないと分かんないし、誰が貼ったか分からない。だけど、あそこに置いているのは、うん、私の名前書いてるから、ね、名前は知ってるから、うん、で今の状態で、うん、まあ、もしできればお願いしたいんですけど、うん、まあ、こういうふうに、まあ、やられていて、うん、帰るときにお片付けして帰るじゃないですか。そうだね。できれば、まあ、市とちょっと話もしてるんですけど、うん、今日これ終わったら一旦あれを片付けて、またやる際にまたあれを、そういうのを繰り返していきますか。張り紙をした人ね、はい、あれがもう貼らないって分かればいいんだけど、そうそう、だからあれに対する反論だからね、私も。そうそう、それは私たちも分かってますので、うん、ただ本来は買った人が、例えば私が買ったとすれば、うん、私がもう貼らないってなるかそれはそれなんですけど、うんうん、人が今のところちょっとわからないの で、ね、でなので私たちも別に怠けてるわけじゃないので、うん、ちょっと方にもご協力いただいて、うん、まあ、払ったからには張り替え、この気持ちは分からないわけじゃないので、払われたからには張り替えっていうのもあるし、外されてるからね、まあ、そう本来ね、だからね、私はね、あと2日ぐらい置いて外さなくなったらやめようと思ってる。ああ、そういうことですね、うん、わかりました。ちょっと、まあ秘書の方としても、うん、まあ、まあ、市とかね、うん、いろいろあって、まあ、もともとね、まあ、何かを訴えるために貼った人がいるっていうのは、私も分かる。何かを訴えるというより、私に嫌がらせしてるんじゃないか、分かってるじゃない。そうそうそう。だから、でも、まあ、今のところはないし、うん、とりあえずは、私も、まあ、毎回ね、パトロールで様子は見ますので、うんうん、で、まあ、こう、終わったら、一旦片付けるように、うんうん、今、こう、一旦そこにいる段階では誰も蹴らないようにと思うんですよ。いなくて置いていくから、うん、まあ、結構恋があって蹴ってるか、いや蹴ってるし、貼った人が外してるとしか思えないけどね、わざわざきっちり外して、で盗んだと言われないように分かるところにきちんと置いてあるからね、だからそれはこの張り紙と無関係の人とは到底思えない。まあね、ね、まあ、そこの関係ちょっと難しいところは、難しくない、今の段階だと分からないよね。確定はできないけど、ほぼそうと考えるのが合理的な考え方かな。まあ、ということで、うん、一旦ちょっと私たちの方、うん、加藤さんの方と、うん、市の方ともちょっと話し合ってはいますので、ああ、わざわざ話し合ってくれる。本来張り札っていうのは、うん、まあ、剥がすものなんですけど、うん、ただ名前とか分かんないじゃないですか、貼ってあった方が、うん、だからそれに関しては、まあ、広告物、屋外広告物という法っていうのを、うん、まあ、景観を害してるっていう意味で外せて、うん、で、その、田中さんの名前が書いてるから、それは田中さんのものなんで、そうですね、それを、うちらがこっち強制には剥がせなくて、うん、まあ、警告をして、何日までに剥がしてくださいってなって、うん、それでも田中さん剥がせなかった場合、剥がすっていう形になるんですけど、うん、まあ、そういうふうなやり取りを通じするよりかは、うん、今剥がれてるので、うん、で田中さんがやるときは置いて、うん、で終わったら一旦持って帰っていただく、うん、で田中さんが離れてる状態で誰も見てないと、うん、やっぱこう誰かが行ってやってる可能性が、2日だけじゃ待ってくれる、うん、ね、2日待って、それであれまた撤去しなければもうやめちゃいます、必要ないからね、貼ったりね、うん、いやいや貼ったり近く、貼ったり、あるいは、うん、あそこにせっかく置いてあるのをね、勝手に撤去するのはこれも違法なんだから、だからそれは違法ですよ、誰かに通報されますよって警告をしてやるのがある、うん、で通報すれば警察が動きますよ、あんた危ないよ、懲役だよって言ったらさ、懲役3年以下だよ、うん、だからそれを見て、ああもうじゃあ分かった、でその人が撤去しなくなれば
私はもう意味がないからもうあそこ置くのはやめます。で、そうだね。で、言われた通りその帰るときに全部片付けるっていうのはまあ今まで通り。そういうことだね。そうだね。ちょっとそこの今のお話のね、間取ってちょっとそれでちょっとやってみます。はいはい、わかりました。はい、はい、じゃあ、あの明日来て、あの外してなければ1日目で、その次も外れてなかったらもうそれでいいよ、うん、まあ、それでもうあそこにあの置いて帰るのにかかる。可能性の話外す人出てくるかもしれない。ちょっと見ててよ、とっ捕まえてよ。そう、私もそう見てるんだけどうん、うん、やっぱ外されて終わってる時だけ、ああ外されてる。でもね、まあ、あの誰かに見てられないかなって気にはなってると思うけどね今までより外しづらくはなってると思うけどね。A さんだけにやってることか、他の通りがかりやってること、誰が思わない。通りがかりじゃないし、A さんだけじゃなくて共犯がいるかもしれない。まあ、それ分かんない。普通の人間でつるんでやってる可能性はあるよな。現代ですね。まあ、分かりました。じゃあ、今のお話は分かりました。はい、はい。また。はい、はい。はい、はい。阿部さん、さあ。
it also where racial people commit murder. They justify the murder. だからこのね、今の世界中のコロナも、私は世界中の人がほとんどマインドコントロール状態にあると思ってます。I think today's situation of the corona is also many people under the mind control. だからこの人々がマインドコントロールされる仕組み、そしてされないためにはどうすればいいか、合理的なものの考え方をキープするにはどうすればいいかということが非常に重要な課題でね、今はもう無理だけど、だんだん解明しないとマジで人類が壊滅するだろう。But this fact, many people control, mind control is a very dangerous situation. So we have to study how to people mind control and how to protect mind control. We have to study. If we didn't do this, someday, not so far a time,Not so far future. All people will distinguish. と思いますけどね。I think so. ということです。